トイボールファクトリーです。今回は機動戦士ガンダムシードに登場する HGCE エールストライクガンダムをテッカテカに塗装していきます。箱はこんな感じ。 HGCE エールストライクガンダムはガンダムシードに登場したモビルスーツで2014年2月に発売されたちょっとだけ古いキットです。放送当時に発売された HG キットを HGCE としてリニューアルしたキットになります。それでは作っていきましょう。前回のジャスティスナイトの制作で白下地の上にパールシルバーを塗装することで気品のある艶を持った白色を手に入れることができました。また部分塗装によって情報量を増やすのも非常に楽しめました。また同じような制作方法で楽しめたらなと思い、白基調で細かい部分塗装も入るキットとしてエールストライクガンダムを選んでみました。この HGCE エールストライクガンダムは2002年に発売された HG のキットだけでなく2011年に発売された RG のキットよりも新しいキットで144分の1のエールストライクガンダムの中では最新のキットです。塗装派としてはキットの出来がいい方が回収などの手間が減るので、できれば最新キットの方がいいのかなと思っています。プロポーションだけでなくアーセメ処理や色分けなど最新のキットでは手間がかからないようにかなり細かく配慮されていたりして表面処理や塗装も楽になりますからね。マスキング地獄はできれば避けたいということで仮組み完了。あらやだイケメン、ナイスプロポーションですね。前回のジャスティスナイトにも引けを取らないスタイルの良さです。関節は二重関節が多くかなり可動範囲が広いです。肩にも引き出し機構がありますがちょっと抜けやすいかな。開脚も取れた。走行が邪魔になりますが問題になるほどではないですね。膝もしっかり可動、足首も柔軟性があり設置性も良さそう。腰も複数の可動ポイントを備えています。頭部もかなり自由に動きますね。目立つ合わせ目はライフルとストライクパックくらいでしょうか。それよりも目立つのがすねのパーティングライン。なんでこんなところに。色分けが足りないのはツインアイとちょんまげセンサー、リアセンサーも、そして大きいのが翼の色分け。さすがにこれは塗装した方が良さそうです。面倒なのは翼の塗り分けですかね。それではバラして表面処理を行っていきます。そんなもの背負ってよく立てるな。表面処理を行います。シャインブレード6でゲート跡を削り落とし、マジックヤスリの800番から1500番までヤスリをかけて、はい、ピッカピカ。新しいツールを買ってみました。ファーテックの面出しスクレーパーです。先細りの超高スクレーパーと違って刃が平行になっています。目立つところにゲート跡とパーティングラインがあるので、まずはアートナイフでゲート跡を切り飛ばして面出しスクレーパーでパーティングラインを消していきます。まだ引っかかりが。こういう狭いところはシャインブレード6の背の部分のヤスリで削ります。引っかかりがなくなってスムーズになりました。スポンジヤスリとマジックヤスリで整えて、ウェーブのフィニッシュプレートで傷が残っていないかチェック。良さそうですね。アンテナのシャープ化を行います。ニッパーでカット。あとはヤスリで整えておきます。足の裏に肉抜き穴、結構派手ですね。瞬着パテで埋めてしまいましょう。肉抜き穴にパテを流し込んで、ちょっと使いづらい。扱いやすいように先細ノズルを取り付けます。か
かなり力を入れないと接着剤が出ない。しかし狙ったところに接着剤を出すことができるようになりました。少量しか接着剤が出なくなりましたが、その分コントロールがしやすくなりました。瞬着硬化スプレーで硬化。表面が荒れちゃいますが、まとめてヤスリをかけちゃうので問題ないかな。一気に盛り付けると固まりきれないので、少しずつパテを持って硬化させています。少し盛り上がるくらいにパテを持って完全に硬化したのを確認して、シャインブレード6で削ります。ちょっと硬いので金属ヤスリで粗削りした方がいいですね。マジックヤスリでさらに表面を整えて完了。パーツを洗浄して乾燥。これから楽しい塗装の時間です。まずはフレーム塗装から。サーフェイサーエボブラックを塗装します。光沢を出す必要がないのでまとめて塗っちゃいます。塗装工程が少ないパーツを先に塗装し終えておくと、乾燥ブースに空きを作れます。そして今回は明るめのメタルカラーアイアンを選択。これは腕のフレームですね。折り曲げて塗装しています。そんな塗り方で大丈夫か。そしてフレームを伸ばして塗装。これで隠れたところも塗装できます。分解した方が良かったかな。パールカッパーを塗装します。これは膝裏のパーツですね。全部同じメタルカラーアイアンでもいいんですが、ちょっと違う色が入っていた方が情報量が増えますからね。外装を塗装していきます。 EX ブラックで今回もサフレス塗装。サフレス塗装は楽そうに見えますが、 HG など下地処理が多いキットだとあんまり手間が減らせてる感じがしないですね。ヤスリをかける時間がすごく増えるので、手数はかなりかかるようになった気がします。とはいえ塗装の乾燥の待ち時間が少なくなるので、どっちを取るかという感じでしょうか。 EX ブラック2層目。おっと、その前に塗装中に入ったホコリを3000番のスポンジヤスリで取り除きます。本当は削りカスをちゃんと洗い流した方がいいんでしょうが、削りカスを払うだけで済ませています。ズボラー。これで結構光沢が出ます。黒パーツはこれにクリアコートをして終了。それでは白装甲。まずはニュートラルグレー1。ガイアノーツはグレーだけでも何色もあって便利ですね。いい感じのツヤが出ています。続いて EX ホワイト。ニュートラルグレー1と EX ホワイトの2色の塗り分けで白装甲を表現してみます。2度目のニュートラルグレー1。1層だけではツヤが足りないので2度塗りしました。当然 EX ホワイトも2度塗り。しかしカメラで見る分には全く色の違いが分かりませんね。パールシルバーを塗装します。前回のジャスティスナイトでも行ったパールシルバーでのコーティングです。気品のあるツヤになるので気に入りました。しかしこの画面では EX ホワイトとニュートラルグレー1での違いが全く分かりませんが、組んでみると違いが出るのでしょうか。楽しみですね。黒塗装をすると表面処理の粗が見えてきたので、再度表面処理を行ったアンテナに EX ブラックを塗装しています。おや、塗料弾いてますね。これはどうしたことか。表面処理を行った後に洗ったんですが、洗剤が残っていたのかもしれません。時々なるんですよね。ラッカー塗料だと上から塗りつぶせるんですが、たまりができたりするので対策を考えた方がいいかな。スターブライトゴールドを塗装していきます。黄色のパーツですね。3枚のフィンが並んでいるパーツで奥まった部分を暗く見せたいので、奥に塗料が届かないように斜めから塗装しています。どうかな？暗く見えるでしょうか。 GX メタルブラッディレッドを塗装します。名前が長い。前回のジャスティスナイトの動画で GX メタルレッドの上にクリアレッドを2回塗装して色を濃くしたんですが、それだったらもっと色の濃いメタル塗料を下地にすれば、濃くするためのクリアレッドを塗装する回数を減らせるのではと思いついたので試してみました。ということで GX メタルブラッディレッドを塗装しているんですが、なんかすごく暗いですね。これで大丈夫なんでしょうか。不安が募る色の暗さです。その上からクリアレッドを塗装します。
GX メタルブラッディレッドを塗装したパーツが思いのほか暗くて心配なんですが、どうなるでしょうか。ちょっと色が濃く出てきたような、まだちょっとよくわからないですね。乾燥を待ってさらにクリアレッドを重ねて塗装します。乾燥させるとちょっと色が濃くなったような気がします。さらに色を重ねるとかなり赤くなってきました。暗い赤というよりは濃い赤になった感じです。想定していたよりはちょっと暗いですが、これはこれでいいんじゃないでしょうか。これが欲しかった色ということにしておきましょう。これは顔のパーツ、そしてこちらはストライカーパックの翼。塗り分けが必要ですね。まずはマスキングゾルで顔のマスキングを行います。付属のハケで塗りたくない部分をマスキング、カメラアイだけを塗装できればいいので適当にマスキングしました。これで大丈夫かな。続いて翼のマスキングです。マスキングテープを適当に貼って筋彫りに沿ってアートナイフでマスキングテープをカット。ここは失敗できないのでものすごく慎重にカットしていますね。なんとか無事に切れました。綺麗に剥がせると気持ちいいですね。こちらもバッチリ成功。これでマスキング終了です。キャンディーレッドをもう一度、 GX メタルブラッディレッドを下地に塗装して、さらにクリアレッドを3回重ねます。果たしてうまくいってるでしょうか。うまくいっていないと大ダメージ。塗装が完全に乾燥する前にマスキングを剥がします。塗装が完全に乾燥してしまうと塗膜が割れてしまったりするそうです。そこまでは試したことがないですが怖いですね。おお、バッチリうまくマスキングできていたようです。筋彫りがあったおかげもあって綺麗に塗り分けができていますね。よかった。 EX クリアでトップコートして、さらにテッカテカに他のパーツも同様に3回ほどクリアコートをしておきました。おっとっと、忘れるところだった。カメラアイの塗装を行います。まずはスターブライトシルバーでキャンディー塗装の下地を作ります。そしてクリアイエローでカメラアイの色を塗装していきます。一気に吹きつけてしまうと下地のスターブライトシルバーが溶けてしまったりするので、あくまで慎重に。マスキングゾールを剥がします。塗料を乾燥させてからパーツを2時間くらい水に浸しておきました。水につけておく。おっとっと、クリップからパーツが取れてしまいました。付け直さない。パーツが吹っ飛んできましたなんとかパーツを見つけ出し、柔らかめの歯ブラシで優しくこすってマスキングゾルを剥がします。これで大丈夫そうですかね。こちらもマスキングはうまくいったようです。動画だと分かりづらいんですが、胸部分の光沢が他に比べて鈍い感じがしました。動画で違いが分からないなら気にしなくていいのではという気もするんですが、自分が気持ち悪く感じてしまうので修正せざるを得ない。3000番のスポンジヤスリで表面を軽くヤスリがけ、全体がなし地になったことを確認したらポリッシュコンパウンドで細かい傷を消していきます。胸のパーツには目立つ引けがあったので、それを消すために低い番手からヤスリをかけたので表面が荒れてしまったのかもしれません。まあそういうこともありますよね。パーツを洗浄してからフィニッシュコンパウンドで仕上げ磨き、綿棒で優しく磨いていきます。これでツヤが出たかな。動画だと違いが分かりにくい。とりあえず許容範囲に収まりました。塗装が終わったので仕上げを始める前にある程度組み立てていきます。 HG なのにものすごいパーツ数、ちょっと引きますね。この後部分塗装とデカール貼りがあるので、ある程度全体像が見えるようにと各部位ごとに組み立てています。 EX ホワイトとニュートラルグレー1の色の差が分かりますかね。言われないと分からないくらいの差ですが、情報量が増えるのでいいですね。ニュートラルグレー1に塗装したパールシルバーはあまり暗くなったりはしていないようで、ちゃんと下地の色が生きたパール塗装になっているようです。
パールシルバーは何色にも使えちゃうんでしょうか。便利な塗料ですね。スラスターもツヤツヤに仕上がりましたね。一通り組み上がったのでデカールを貼っていきます。今回は全て MYK デザインの明日のデカールを使用していきます。明日のデカールはスサノーとデルタプラスの時にも使いましたね。デルタプラスの時にはうまく扱いませんでしたが、スサノーの時にはコツをつかんでいい結果を出せました。デカールのりをデカール貼る場所に点付け、貼りたい場所にデカールをスライドさせて、おや 4K でご覧の方はお気づきでしょうか。日本語が書いてありましたね。日本語表記のデカールを買ってしまったようです。まあいいか。綿棒で水分を取り除いて密着させて貼り付けます。だいたいいい感じですかね。アビオニクスベイ。設定では白い部分なので大きめの白いデカールでごまかそうとしたんですが、このざまでございます。デカールはその情報量の多さで視線を集めてディティール感を上げることができるので便利なマテリアルですね。その性質を利用してダボの引けや合わせ目の上に貼ったりして違和感を減らすように使ったりもしています。こちらも明日のデカール。これは144分の 1F4J 戦闘機のデカールです。明日のデカールは単色だけでなく戦闘機向けにこういうフルカラーなデカールもあるんですね。ものすごく細かい。こちらも144分の 1RF4E。 こちらの方が密度が高いですね。値段が結構しますがかなり精密なので致し方なし。デカールの貼り付けは綿棒でだいたいこと足りるんですが、大きいデカールはハイキューパーツのデカールスキー G が良かったです。前回使った時はうまく扱いませんでしたが、やっと使いどころが分かってきた気がします。がっちりと貼り付けられている気がします。それでは部分塗装を行っていきます。前回のジャスティスナイトへのコメントありがとうございます。ロックオンストラトスの声真似が好評だったようでやった甲斐があるというものです。海外の方からも似ているという評価をいただいたので自信を持って生きていこうと思います。 YouTube には分析機能があって動画のどの部分がよく見られているかというのも分析できるんですが、声真似のところがちょこっと再生数が増えていたので繰り返し見てくれた方もいたようです。ありがたいですね。他にもジャスティスナイトが近所でずっと売れ残っているんですが、動画を見て買ってみようかなと思いますねというコメントもいただきました。動画を作った甲斐がありますね。ガンプラの入手難易度って劇中で活躍したかどうかっていうのが大きく影響するのかなと思っています。活躍したモビルスーツは人気があって当然なんですが、そういうストーリーを外してデザインだけを見た時に実は隠れた名作が結構あるものだと思っています。今ではインターネットがあればどんなアニメも世界中で見れたりしますが、僕が子供の頃に住んでいた田舎のテレビでは放送していない、見ることができないアニメが結構あって歯がゆい思いをしていました。アニメ誌などに載っている設定画を見てこのデザインかっこいいな、どういう活躍をするんだろうとよく妄想していたことを思い出します。大人になってから初めて見てみたらアニメは全然面白くないし活躍もしないメカだったりというのもよくある話ですが、だからといってデザインが嫌いになるわけでもなく、かっこいいという思いはそのまま残っているのでデザインの力は大したもんだなと感じています。劇中の活躍は一旦置いといてデザインだけ見てかっこいいなと思ったプラモをとりあえず買って作ってみるというのも楽しいかと思います。人気キットが簡単に買えないご時世なのでそういう遊び方をしても楽しいのではないでしょうか。ちょんまげセンサーにシールを貼っています。今回はちょんまげセンサーのシールを貼る周りに黒く墨入れをしています。こうすることでシールの厚みなどがごまかせるかなと思ってやってみましたが、どうでしょうね。ちょっと塗り残しがあったので塗り足しています。ちょんまげセンサーのシールが結構馴染んでいるように見えますかね。個人的には結構効果があったなと感じています。今後も試してみたいですね。そして頭部がほぼ完成。アンテナ以外は加工していないのに HG とは思えない精密感がありますね。これはイケメン。デカールを貼って丸2日乾燥させました。見てください。デカールと塗膜の段差が気になりますね。艶消しだとほとんど気にならないものですが、光沢塗装だとはっきり分かってしまいます。
ピンセットの腹を使って余白部分を剥がしていきます。塗膜を強くこすってしまわないように優しく余白部分に引っ掛けます。少し剥がれてきたところをピンセットでつまんでペロッ。綺麗に剥がれました。気持ちいい。どうでしょうか。段差が全くなくなっていますね。これなら段差を解消する必要がないので、クリアーコートなどの高難易度の処理が必要なくなります。かなりの時短になりますし、クオリティもさらに上がるというもの。値段が高いのとガンプラ用ではないので、ガンダム世界に応じたマークなどがないですが、工夫して使っていきたいですね。解像度も高いので2センチくらいしかない頭部がとても大きく見えてきます。やっと全てのパーツの処理が終了しました。組み立てていきましょう。今回使用した明日のデカールはかなりうまくいきましたね。余白部分を剥がすのもほぼ失敗なしで、光沢を損なわず、さらに精密感も与えてくれました。これから積極的に使っていきたいです。ということで、エールストライクガンダム完成です。キット自体のプロポーションの良さと精密感が相まって、まるで RG のような雰囲気さえ漂います。すごい情報量。これはたまんないですね。イケメン。ということで HGCE エールストライクガンダムをテッカテカに塗装しました。144分の1キットの中では3代目となり、より洗練されたプロポーションとほぼほぼ最新フォーマットに近い作りやすさと、シャープな造形によりほとんど手を加えずとも満足のいく仕上がりとなりました。前回のジャスティスナイトが初のシード系キットの制作でしたが、スマートなスタイリングと組みやすさなど、このエールストライクガンダムの系譜を受け継いでいるのではと想像することもできますね。こうなってくると他のシード系リニューアルキットも作ってみたくなるところです。きっと満足のいく出来になっているのではないでしょうか。そういえば上海の実物大フリーダムガンダムも楽しみですね。ということで HGCE エールストライクガンダムのテッカテカ塗装でした。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ドイボールファクトリーでした。そういえば合わせ目処理しませんでしたね。